そうですね、 SK48 のこうシングルが出るたびにここでこう写真展をやらせていただいてるんですけれども、今回4回目ということで本当に、ずっとやっていただいて本当にワンダーフォトショップさんには感謝でいっぱいです。たまに絶対やばい写真あるなって思います。なんか NG 集とか見たいです。あるあるある、半目とかすごいあるだろうなって思うので。出せないフォルダある、着替え中とか。ああ意外にカメラを向けるとセクシーポーズしてくれたりするんですよ、着替え中に。うんうんうん、絶対出せないんですけど。スタンドバイユーって感じですね。まあでもスタンドバイユーっていう、まあこの言葉が、まあ、そばにいるよっていう、あなたのそばにいるよって意味なので、距離感は近めなんじゃないかなって思います。テトリストとかもまだ話も進んでなくて、いや実際本当にやるのかなってちょっと心配してるんですけど、ほぼ1ヶ月後に形になったらいいなと、ね、はい、思っています。今月の17日でも29になるので、やっぱり本当に同級生を見るともうみんな子供が3人目いたりとか、とりあえず早く籍を入れて、籍結婚式でもできたらいいなって思いますし、2019年中にできたら嬉しいなっていうのは一つあって、なんか須藤りりかちゃんがいなかったら私は寿卒業をずっとしたいって思ってて、むしろしようと思ってたんですけど、したいなみたいな感じで、うんうん、だけどちょっといろいろあったので、もう2番煎じになるのでちょっとそれはやめようと思ってちょっとできなくて、すごいそれはすごい唯一の結構心残りなことなんですけど、どんな私でも多分ファンの方は結構受け入れてくれる方たちがついているので、うん、そういうもし結婚とかなってもなんか おめでたい感じでご祝儀とかももらえたらいいなって、そこもちょっといろいろ絡めていければいいなっていうのは思いますし、実際でもどんな、ね、形になるか分かんないですけど、うん、まあ、でも本当に9年間ですかグループとしてやったので、ちょっと普通の一人の女性としても、うん、幸せをつかみにいきたいなと思っています。うん、卒業後に婚活するっていうことですか？あ、もう婚活はずっとしてますもん。してます。ずっと常日頃もう常日頃、はい、やっぱり常にやっぱアンテナ張っとかないとどこにいるかわからないのでずっと張ってるんですけどね、本当に、はい、でもね、本腰を入れていきたいなって思いますね。